こんにちは、イッコロのレトロな部屋ということで、今回はですね、引き物シリーズ第3弾ですね、第3弾お送りしたいと思います。今回はこちらの天田さんから出された PP カード、学校の階段3をちょっと開けていきたいと思います。こちらの天田さんですね、まあ結構有名ですね、ビックリマンとか、ガンダムのカード出すとか、パチモンを出してますが、なかなか作りがいいので天田さんは結構人気ですね、コレクターの中でも。さあそれでは早速いきましょうかね。だいぶ人気者です。これですね、買った時気づかなかったんですが、35枚入っているはずなんですけども、28枚しか入ってません。その28枚をオープンしていきます。それではゴー、まずは1枚目いきます。さあどんな感じなんでしょうか。でしょうこれ、恐竜模型。ん、恐竜模型、これはお化けでしょうか。恐竜模型です、ただの。謎が多いですね。さあ行きましょう。じゃん、シャカシャカ、結構怖いんじゃないでしょうか。シャカシャカ、みたいな感じでしょうか。ビックリマンで普通の像、二宮金次郎でございます。さあ続いていきましょう。お、これはお化けっぽいですね。ゾンビ、学校の階段ってゾンビって出てきましたかね。ゾンビでもまあ結構怖いんじゃないでしょうか。怪奇指数も72と結構高めです。さあ怪奇指数とは一体何なのか全く分かりませんが、見ましょう。じゃん、のっぺらのっぺらぼうママと書いてますね。これ結構怖いんじゃないでしょうか。怪奇指数は52ですけども、結構怖いんじゃないでしょうかこれは。さあどんどん行きましょう。どん、おっといきなり漫画になりましたね。漫画、奇指数もさすがに漫画だと45だと低め。さあどんどん行きましょう。どんどん出たまた漫画なんだこいつ。影像くん、回避指数は34、また低くなりましたね。こいつはやばい、かわいい。もうなんか学校の階段が、あっ、また出ました二宮金次郎像。このカードで夜のイルミネーションや街灯を覗いてみよう。隠された文字が浮かび上がるぞ。ほう、結構レアなんじゃないでしょうか。さあ次、ドン、恐竜の模型パート2でございます。恐竜の、もうこれはもう何でしょう、もうハリボテの恐竜ですねこれ。行きまーす。お、また出た、また出ましたよこれ。ほい、お、テケテケ、テケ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 です。テケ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 、わかりますよね。体の下がなくて手だけで動く妖怪だったと思います。おまけ
ください。お、なんか光ってます。こーなんだ、なんでね、すごいです。これもらってありました。こんなヘッドでしょう。ノッペラーズのパパですね。ノッペラーズのパパ、ノッペラーズのママと一緒です。一緒の回帰指数です。まず打ちに行きます。あー一緒ですね、ノッペラーズ。さあ先生行きましょう。これはキャラクター大集合クイズ。クイズのカード、クイズのカードですかな。これも当たりの部類に入るんでしょうか。さあ次、ドン、恐竜模型3つ目です。 1,2,3 恐竜模型ね。もうはじめは骨、ハリボテの恐竜、そしてもうアニメまで落ちちゃいましたね。さあ次、おっと、これはいかついんじゃないでしょうか。無視、回帰指数もなんと94でございます。94、高いですね。これ一番高いんじゃないでしょうか。さあどんどん参りましょう。うん、有名な花子さんですよ。有名な花子さん、回帰指数も93と激高、無視の次にでかいですね。さあどんどん行きましょう。指数93と高いです。トイレの話もと同じぐらい高いですね。またシャカシャカですね。シャカシャカ多いですね。玉、玉の、ただの玉です。ただの玉、ただの玉なんかに。よしよ、お100枚お化け、100枚お化け。これは回帰数48と低めですね。さあ残りも少なくなってきました。これは怖い、これは怖いですね。紫バグは回帰数の94の激高、無視と回帰指数が変わりません。あーまたテケテケですね。テケテケ2枚目です。またノッペラーズ、ノッペラーズのパパとママ、ノッペラーズとパパとママです。さあラスト1枚です。ラスト1枚いきましょう。ほい、なんかこーい、あ、最後ノッペラーズのパパ名前よね。はい、さあ全部終わりにしました。これがですね、ヘッド的なキラキラ、ちょっとキラキラ光っております。これが一等賞なんだったんじゃないでしょうか。